5番乗り場の列車は17時。荷物送ったとよ。そう届いたの。まだ送った。
ありがとうございます。この列車は川鼻、竹松方面、普通列車ワンマン、長寄り列車長崎行きです。各駅に停まります。見え見え。まもなく列車が参ります。危ないですから黄色い線の内側へお下がりください。まもなく列車が参ります。危ないですから黄色い線の内側へお下がりください。でも撮る。お待たせいたしました。11番乗り場到着の列車は9時59分発かもめ16号博多駅です。列車とホームの間に今ございます。ご乗車の際にお忘れにご注意ください。
Limited Express, bound for Hakata. We will be stopping at Saga, Shintetsu, Tosu, and Hakata. Cars number 5 through number 8 are for passengers without seat reservation. グリーン席は1号車、指定席は2号車から4号車、自由席は5号車から8号車です。武雄温泉を出ますと、佐賀、新鳥栖、鳥栖、終点博多の順に停まります。この列車は途中港北には止まりませんのでご注意ください。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急リレーかもめ16号博多行きです。止まります駅は佐賀、新鳥栖、鳥栖、博多です。グリーン席は1号車、指定席は2号車から4号車、自由切符をご確認ください。お客様にご案内いたします。客室内では携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。携帯電話のご使用はデッキでお願いいたします。ようご注意ください。この列車は博多行き特急リレーかもめ16号です。佐賀を出ますと、新鳥栖、鳥栖、終点博多の順に停まります。自由席は前の方5号車から8号車、指定席は2号車、3号車、4号車、グリーン席は1号車です。号車番号をお確かめの上ご乗車ください。警部のご相談も返さなかったの向こうも緊張が。どうした？